渋谷に住まるから錦戸亮への手紙です。はい、背景錦戸亮様、僕とプライベートで遊ぶとしたら何して遊んでくれますか。以上。スバル君と二人ですか、これは。あの、まあ、二人と仮定しましょうよ。どっちもがいい、いろんなパターンありますね。二人で遊ぶなら、はい、そうですね、映画でも見に行って初めてのカップルのデートみたいになってますね。映画でこう隣同士で同じものをずっと見ているってね、うんうん、でポップコーン食いながら。そのポップコーンは一個ずつですか、それとも最後一つ。俺が持つわ、じゃあ左手で。基本的に渋谷さんの左側にいるんですね。でこう取ろうとした時にたまに、あーごめんってカップルや、うん。でまあ映画食べた、映画見て、うん、ポップコーン食べて、でその後じゃあ、あとですよ、うん、ラーメン、あ、ラーメンね、ラーメン食べに行って、うん、じゃあ俺今日おごりますよって怒って、うん、そうなんや。でじゃあ俺こっちなんでつって映画で終わりかよ。もう帰る。あ、映画はもう夕方か晩ぐらいに見てるんだよ。そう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 、うん、その午前中とか遊んでない。あ、午前中は遊べへん。一応、一応遊べへん、うん、一応やで、うん、そうこれただ第1回目の話ですよ。あ、うん、まあね、初めの1回目はそうですよ。そうそうそう、慣れてきたら、うん、慣れてきた場合は、うん、ね、慣れてきたら、はい、慣れてきた。じゃあ2回目、うん、2回目ね。2回目の時はあの、まあ映画はないですよね、うん、夜まあ夕方ぐらいかな、うん、夕方ぐらいにまあ車乗ってるとします。おお、でスバル君拾って、うん、でどこ行きますっつって、で買い物行くっつって、うん、じゃあどこがいいですかっつって、俺は車の中でずっと待ってて、でもやっぱ買い物すぐなんか飽きたんやろな。ああ、飽きたんやな。もう飽きてもうたんや、渋谷どうしますって言って、どうします、まあ映画見に行きましょうか気になる映画、違うやつ見に行く、映画見に行ってて、ポップコーン食って、うん、手も触れて、うん、でもまあ前ほど恥ずかしくないやろな、うん、溶けてる感があるな、うん、あ、ごめんなさいごめんなさいぐらいやろ、うん、あ、そっかそっか。でまあ飯食いに行って、晩飯は何食べるの。晩飯、晩飯来たで、これでかいね。晩飯やっぱ何で晩飯行ったらすごい。そう、晩飯じゃあ何やろな、じゃあなんか定食屋さんみたいなとこ行って、うん、食べて、でじゃあ帰りますお酒は飲まへんね、飲まへん、俺車で行ってるから。映画ばっかりやん、俺ピーコピーコみたいな感じで喋ってないよお酒がね、多少でも入るとね、うん、これがなかなか喋れるんですよ、うん、この前もちょっとドームの打ち上げあったじゃないですか、うん、はい、ね、その時結構、ね、あ、喋りましたね、美味しく食べながら、お酒もちょっと飲みながら喋ってたやん、結構喋ってたやん、喋ってたやん、隣同士座ってましたね、そうだな、なんかこうみんなが世間が思ってるほどこうなんか気まずいとかそんなないからね。気まずいはない全然、ね、気まずいとかないよ全然、気まずい、もうこっち今見れないですけど恥ずかしくてテレアなんですよ、どっちもね、うん、まあそういうとこ、だからあんまり煽るなと。あ、もうほんまにね、自然でいたら全然普通やねん、ちなみに横山が特に煽りますもんね、煽るなと、やめてくれ、はい、うん、最後わかりました、ありがとうございます、はい、それではここで一旦 CM でございます。